おはようございます。11月7日、今朝、6時10分です。いつもの時間です。今日天気悪そうですね。ということで、今日胸の日です。また20名終わってます。今から30名、3セット目やっていきます。今日は4種目やってます。ディップスですね。最近してなかったディップスを一番最初に持ってきて、次また、プッシュアップと、あとまたベンチプレスでダンベル持ち替えて、この4種目やってます。で、断食というか、減量経過ですね。これ昨日なんとか1日1食晩ご飯だけということで、なんとか成功しました。でもそれでも昼間のプロテイン飲んで、会社出る前にまたプロテイン飲んでということで、完全に断食してるわけでもなく、食事とるのが、夜の1回、これ今チャレンジ中です。で、一番鬼門はですね、朝ね、駅降りるとやっぱりコンビニがあって、そこさえその誘惑に、パン食べたいなと思うんですけど、そこさえスルーしてしまえば、もう会社ついてしまえばもう食べるもないんで、もし本当の話でもプロテイン飲もうと、それで、ずっと座っている仕事なんでね、そういうのもあって、一旦仕事入るとそこまで実は辛くないですね。で、お茶をありにちょっと BCA 飲んでる、そんな状況です。これもできるだけね、また続けていけたらなと。食べたらもう食べました、ごめんなさいということで、それも報告できたらいいのかなと思います。で、体重の方は、昨日が、71.9kg で、今測ると71.1kg、体重が減ったと、痩せたとは言わないと思います。体重が減ってて、モチベーション気分は良くいいのかなと思います。はい、ということで、ディプスですね。ディプス、1セット目30回、2セット目30回、なので30回目標でやっていきます。30回終わりました。20秒、2セットして、はい、で次プッシュアップですね。やっていきます。これもやっぱり気持ち斜め上に上げる、床を押すね、これ意識してやっていったら結構入ってきますということで、はい、1セット目40回、2セット目、25+5、連続でできませんでした。25回で休憩入れて、で5回、同じように、25以上ということでやっていきます。一応30回したのかな、すみません、ちょっと途中で、数分かんなくなりました。一応30回、29+1、動画ね、もう一回見直したら分かるんですけど、一応30回ということで、お願いします。はい、もう一回20秒入れます。で、はい、もういつもの、普通の、ベンチ、プレスです。これも、1セット目30回、2セット目で、30回できなかったです。25回です。で、同じように、じゃあ25回目標でやっていきます。36キロです。なかなかこんな軽い重量やってる人いないと思います。you
ありませんでした。19回です。一気になんか加速度的に疲労してきます。で、最後、持ち替えてダンベル15キロですね、肩を。これでちょっとスクリュー、ツイストして、上げていこうかなと思います。1セット目20回、2セット目もなんとか20回。でもちょっと、まあ、今最後ですね、最後セット15回以上で目標でやっていきます。14.5 回です。ちょっと左の方が弱くて伸びきらなかったです。はい、でもまあしっかりやれたなと思います。はい、予定障害です。短時間で十分回数上げてるんで、ね、はい、しっかりパンプアップしてます。ということで、まあ仕事なんですけども、まあ明日休みなんで、楽しみです。ということで、今日もしっかりできてよかったかと思います。ということで、また明日ね、ちょっと今週本当はいや日サロ、ね、行きたかったんですけど仕事で行けなかったと、まあ、寝る時間もちょっと遅くなってるんで、まあ明日というか今後はしっかり寝て、まあ、あの午前中にまた筋トレできたらいいかなと思います。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございます。行ってきます。天気悪そうですよね。